和気町は岡山県和気郡に属する町。岡山県南東部に位置する。県下の町村では最も人口が多い。和気町は岡山県の南東部に位置する町であり、2006年3月1日に和気町と佐伯町が合併して新設された。吉井川や金剛川に育まれた豊かな自然を有する。町の中心は JR 和気駅周辺で町役場や 金融機関、学校、古くからの商店街などがある。主な産業は農業であり、ぶどうやリンゴをはじめ、スモモ、サクランボなどの果樹栽培が盛んである。全国的には、わけ清まろの生誕地として有名であり、わけ清まろらを祀るわけ神社や全国各地のおよそ100種の富士を集めた富士公園、わけうかいだ温泉、岡山県自然保護センターなどの観光名所を有し、 岡山県内や近畿地方を中心に各地から観光客を集めている。町域の大半は山林である。町の中心は吉井川と金剛川が合流する地点にあたり、消防地を形成している。和家町、佐伯町の合併町院を一旦は佐伯町議会で合併議案が否決され、合併協議会からの脱会決議が可決された。その後、 再起町長、町議会のリコールが成立し、出直し選挙が2005年2月27日に実施され、当選した新町長が合併推進に転じて合併に至った。主要な組織のみ、記載4月1日現在、JR 脇駅廃止鉄道路線町内を走る県道分け神社。ありがとうございます。